よろしくお願いします。私はあの、みなべ九条の会10周年記念、結成10周年記念、誠におめでとうございます。このような貴重な日にあのお参りいただきまして大変光栄です。今日はあの私の無二の親友であります細尾和弘さんと一緒に約1時間歌とお話をお楽しみいただきたいと思います。あのこちらのみなべの会場には、昨年国際女性デーの集会がありまして、その時に来させていただきました。みなべ九条の会さんに実は10年前にもあの演奏させていただいて、あの山中真理子先生から10年前の話をあの聞かせていただいた時に、あれそうだったかなとか、あの時赤いドレスを着てたとかもっとお肌がピチピチしてたとかいろんな話を聞きながら、そうだったのかと思いながら、10年の次をなんか考えなく感じております。その後私はどう変わったのかなって、まあ今日ここに書かせていただいていることがまず変化なのかなと思っております。その今までは私本当に、子供が生まれるまでは音楽一筋で、音楽がもう一番自分の人生の中で一番大事っていうスタンスで生きてきたわけですけども、あの子供が生まれたことと世の中がこのような動きになってきたことが、私が自分自身変えざるを得なくなってきたというか、まあ、自然な流れです。あの突出した思いがあったわけでもなく、言ってみれば悪い世の中が自分を育ててくれたというか、そんな気持ちもあります。でそういう中でいろんな活動をさせていただく中で、音楽の世界とは一味も二味も違う大勢の方との出会いがありまして、でその中であの私の中での音楽もすごく変わってきまして、で出会う曲もいろいろ本当に多岐にわたっていい曲に出会わせてきております。で今日歌わせていただきますプログラムの半分以上はそんな皆様からの出会いの中で私が学ばせていただいた曲です。全く新しくって人様の前で歌う曲が初めてっていう曲もあるんですけども、等身大の自分で今日はあの歌わせていただきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。では最初に、アンパンマンのマーチを歌わせていただきます。作曲は三木隆さんで、作詞は皆さんよくご存知の柳瀬隆さんです。柳瀬さんもあの戦争に行かれてシベリアに流入されたご経験がおありで、お兄様が交代にしなくなられたというそういうあの経験をお持ちの方で、終戦後あのその平和を大切だというか、あの子供たちに平和な未来を残していくためにということでアンパンマンを作ったそうです。お腹が空いた子には顔をあげるよという発想はあのご自身の戦争体験の中で本当にもうお腹が空いてしょうがなかった、そういう体験から来ているそうです。で2曲目はお日様という曲です。これはあのリクエストいただきました曲で、あの私普段も毎日の生活で精一杯でテレビを見る時間もないんですけどもなのでお日様は今回本当に初めて教えていただいた曲です。でもとっても歌ってみてあの心温まる曲です。2曲続けておいてください。嬉しいんだ、ひるよ
救助ママネットキットのことを少しお話ししたいと思います。結成は2013年の3月で、来年の3月でも早くも2年になろうかとしています。どうして会を作ろうと思ったかと申しますと、2012年の4月に私は長男を出産しまして、その翌年の5月に秘密保護法が通ったんですね。でそのニュースを私ある時車を運転しながらラジオで聞いてまして、ああなんか本当に怖い時代が来そうだなっていうふうにその時感じたのを今でも覚えてます。で自分の子は男の子だし、20年先ひょっとしてこのまま日本は今までのように争うこともなく安心して暮らせるという世の中がひょっとしてなくなってしまうのかな、そうなったらもしかしたら自分の子供や次世代の子供たちがそういう人の命を奪ったり奪われたりするような場所に生かされるようなことになるんじゃないかなと、本当に大げさではなく本気で怖いなというふうに感じてました。でも私一人がこんなことを思ってもどうにもならないし、でも怖い、嫌だ、反対ということを言いたい、じゃあ何ができるかなって考えた時に、あそうだ、やっぱり憲法9条大事、もちろんそれからそう思ってましたけども、憲法9条は絶対守らないといけない、その同じ思いを持ってくれるお母さんたちが一人でも二人でも多く集まって同じ声を上げ続ければ一つの声になるんじゃないかなという思いで始まりました。で私のママ友とか同級生のお母さんに、私こんなこと思ってるんやっていうふうに、で救助を守りたいというお母さんたちの会を作りたいと思ってるんやって言った時に、もう即答、もうそれはめっちゃいいことでぜひやろうっていうことで、私も本当に嬉しくなって、あの冬の2月ぐらいでしたかね、その3人のお母さんで、あの私の自宅で3人で集まってじゃあ作ろうっていうことになりました。それが誕生のきっかけです。で名前をキュットっていうのは、その同級生のお母さんの子供さんが考えてくれて、救助のキュと我が子をキュッと抱っこするそれをかけて救助で、ママっていうのを絶対入れたかったので、ママが子供たちのために救助を守るっていうことをアピールしたかったので、救助ママネットキュッとを作りました。で、その最初のイベントは、99歳になられる現役の助産師さん坂本文江先生にお話をいただきまして、平和でこその命っていうお題で、あの先生の戦争の体験のお話とか、あの命の尊さ、どういう奇跡を踏まえて今私たちがここにいるのかということをお話しいただきました。でその後もっとお母さんたちが、あの気軽に救助のことを考えたり平和のことを考えたり、もっとなんかお勉強ってなんてやっぱり敷居が高いので、子育てで忙しく毎日送っているのにさらに勉強せえって書いてなるので、あのもっと気軽にひょこっと子どもと一緒に来て考えられる会がいいなっていうことで、じゃあカフェしようっていうことで、特にテーマを決めず、その時々のあの社会的なこと、もちろんそれは社会的に限定だったんですけども、社会的なことをテーマにしておしゃべり会をしようということで、あのいろんな喫茶店とか、あの飲食させてくれるところと交渉して、あのそういう会を持ちました。でもね、驚いたことに、皆さんの中でおそらく憲法9条って9条って聞いただけでもう、うんってなると思うんですけども、あの20代、30代、30代のお母さんはまだ、あれかな、20代のお母さんになると、
憲法9条って何っていうお母さんたちおられるんです。でこれはダメやと思って、もっとそもそも憲法9条って何、そもそも憲法って何っていうところから本当は知っていかないと守っていけないなっていうことで、で、あの DVD で憲法、あの伊藤忠さん、伊藤誠さんですかね、あの憲法、弁護士さんの DVD を見て勉強したり、あとそれから一番近いお話の中ではお話だと、集団的自衛権の行使を認めたというこの今回の、あの安保法案のことについて賛成派と両あの反対派の両方が意見をこう述べ合う、まあ、決してバトルするではなくて思っていることを述べ合うという、あの安保法案で全員集合という名前をつけてそういうもの催しをしたりとか、まあ、いろんなあの楽しくってあの気軽に来れて、でもしっかり学ぶものは学んでっていう、そういうスタンスで今までやってきました。でこれからもあのずっと続けていきたいと思ってます。皆さん方のこちらの球場の会のように10年もこのことを続けてるっていうことは本当に素晴らしいと思います。やっぱり皆さんお一人お一人 の, あの強い意識というか高い意識で常にこう学んで常に発信してっていう、それをずっと継続させるってことは本当に大変なことだと今自分がするようになって身にしみて感じてます。で私たちも先輩方がそうやって10年もコツコツ積み上げてきておられて今があるように、私たちもこれから子どもたちの未来のためにコツコツ何があっても負けへんでっていう気持ちでやっていきたいと思ってます。ではじゃあまたお歌の方に戻りたいと思います。今から歌います曲は、NHK の放送局戦後70年のテーマソングであります命のリレーという曲です。キロロっていう若い2人のユニットともう1人あの女性が加わって3人で作った曲だそうです。であのいずれもお子さんがいて、やっぱりあのこう命をこうつないでいく、それができることの尊さっていうのはやっぱり母はやっぱり感じずにはいられないんでしょうね。でそんな曲です。お聴きください。それからその後花、それから島唄を歌わせていただきます。Thank you.
Thank you.